やあみんな、私はかよわき生命を守護する組織ギャラクシーレスキューフォースに所属しているウルトラマンリブットだ。同じくソラです。今日は我々ギャラクシーレスキューフォースの日常や秘密を少しだけ覗いていってもらおうと思う。ゆっくり楽しんでいってくださいね。うん。あ、ソラちゃん、こっちこっち。お待たせしてごめんなさい。今日はよろしくお願いします。こちらこそ。じゃ、行こうか。でさあ、最後にそいつが言った言葉が傑作で、なんて言ったと思う？おい、リブット、聞いてる？俺の話。え？ああ、聞いてるよ。面白いな。いや、まだオチ言ってないんだけど。ああ、すまない。しリブット兄ちゃん、ずっと気になってんでしょ？ソラ姉ちゃんとダーダのデートが。いや、別にそんなんじゃ。なんだ、そういうことか。お前がうかうかしてるから先越されちまったんだろ。だからそんなんじゃないと言っているだろ。緊急緊急、近郊の惑星で暴走怪獣が多数出現。直ちに民間人をレスキューせよ。緊急緊急、行くぞ。出動だ。おお。なんて惨状だ。すぐに怪獣たちを殲滅せねば。リモートカッター。ソラ、ここで何を。エネルギー注入。何をやっているんだソラ。様子が変だ。いつものソラ姉ちゃんじゃない。まんまと騙されてくれたぜ。ダーダ、お前ソラに何をした。こいつには俺の妖術で操り人形となってもらった。俺の狙いは最初からこの女と長時間二人きりになることだったのさ。何のためにソラを操ってやがる。こいつの科学力と知識量を利用するために決まってるだろう。見てみろ、ちょっと材料を与えただけであっという間に怪獣たちに無限のエネルギーを供給する装置を作ってくれたぜ。ソラ姉ちゃんを返せ。ほっこら。いやー、長いこと闇エネルギーを抑え込んでおくのはさすがに疲れたぜ。近頃基地内で感知されていた微量の闇エネルギー反応は貴様からこぼれ出ていたものだったのか。全てはこの日この時この瞬間のためだったのさ。あ、そうだ、援軍を期待しても無駄だぜ。この女に基地のセキュリティシステムをハッキングさせて全ての出入り口を緊急ロック状態にしてやるからな。じゃあせいぜい頑張りな。待て、ソラ。今週のナースデッセイ開発秘話、特務参加奮闘記は、ナースデッセイ号がついに完成。やった、すごいよ堀田さん、マルール。今までたくさん苦労してきたもんね。第24話完成。そしてつぶらやイマジネーションで配信だぜ。見逃さないでくれよな。僕も絶対見るよマルール。おう、楽しみにしてるよなペガ。うん。暴走するエタニティコア、地球の消滅が迫っている。でも絶対に諦めない。みんなを笑顔にする、それが僕らの夢見る未来だから。次回ウルトラマントリガー、笑顔を信じる者たちへ、プルザトリガー。最後までスマイルスマイル。
ソラ、目を覚ませ。チャンネル登録よろしく。あ、それはやってくれるんだ。